化発信アミでラジモラサタデー。こんにちは、小野歌子です。アミでラジモラサタデーです。この番組は札幌在住の BTS ファンアーミーがお送りする韓国文化発信番組です。 BTS をはじめとする韓国のエンタメ、韓国の食や慣習など韓国の話題満載でお送りします。それでは今日一緒に番組を進めるチームアミラジメンバーをご紹介します。チョ先生です。こんにちは、ヘジンです。よろしくお願いします。お願いします。アミコさんです。紫するよ、アミコです。お願いします。バンビさんです。アニョンハセヨ、バンビです。よろしくお願いします。以上のメンバーでお送りします。さて、番組ではラジオをお聞きのあなたからのメッセージやリクエストもお待ちしています。メールの方は req.uest@sankakuyama.co.jp、 ファックスの方は 011-640-3331、 またツイッターの方はハッシュタグアミラジモでつぶやいてください。今日最初の曲は J-HOPE で On the Street。 アミでラジモララサタデーをお送りしています。続いてはサタデーボラヘフィーバーのコーナーです。このコーナーでは気持ちが上がるときめく推し情報を紹介します。はい、先月ね、ちょうどホビちゃんのセールの時にアビラジ放送されたんですけれども、その放送中にメッセージを、ね、いただいてたので、ちょっとね時間経っちゃいましたけど、ご紹介したいと思います。はい、今日はホビさんのセール、プサンコンでは切り込み隊長みたいに現れ、アミをめっちゃ煽ってくれた、あの時の感動をもう一度聞きたいなということで、マイクドロップラン BTS ランにリクエストいただいてます。みきちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。またメッセージくださいね嬉しいですねちょっとね、嬉しいよね、うん、そのすぐ紹介できたらいいんだけどね、うん、ちょっとなかなかね、うまくつなぐことができなくて申し訳ないんですがねえ、まあ、こびちゃんね、1曲目の On the Street、ね、とってもいい曲で、ね、あれウォーキングにちょうどいいテンポなんですよ歩くのにちょうどいい、やっぱりでもこれまでの僕の人生をちょっと綴ったって言ってたから、ちょっと泣けてきますね。うん、そうね、なんかメロディーもちょっとなんていうか、うん、ちょっとこう、ね、うん、なんていうのかな、なんかちょっとこうノスタルジックというか、なんかちょっとね、うん、そういう感じよね。ミュージックビデオとかの方もね、小さい子供が出てきたりとかして、うん、なんかちょっとね切なくなりつつ、しかもね、兵役行きますっていうはっきり宣言もしましたしね。うん、でも最後までいろんな形でね、プレゼント用意してくれてるのかなっていうので、優しいね、すごい優しいですね、 ね、なんて人なんだろうと思って見るたびに思っちゃうチャレンジも良かったですね、うん、ね、そう、あれもね、みんな楽しい、バンタンメンバーのチャレンジも本当に良かったですね。そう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 、面白かったよね、あれもね、うん、なんかあんな形でも楽しませてくれるし、うん、なんか後輩たちとダンスしてるのも良かったし、そうです、ね、ね、すごくいいなと思って、ね、でそしてまあプサンコン、ね、めっちゃ煽って、ホビちゃんが煽ってくれるプサンコン上映期間もね延長されて、ね、うん、第4弾の特典も出ましたり、うん、ね、なんかね、終わるのかなと思いきや、そうですね、延長になりました ね、 ね、まだまだ続くみたいだしね、うん、だからところでヘジンさんは行ってきました、ついにクリアした、あ、本当に初のアミボブ降ってきた持って行ったんです、一応、うん、持ってったんですけど、うん、その劇場の中で、うん、誰も出さなくて、なんかそういう劇場がありますよねそれね、アミボム振っちゃいけない回だったんだ。そうですね、そうなのよ、あれね、紛らわしいんだけど、謝っちゃったねそう、振っていい回と振っちゃダメなやつと、うん、いろいろある、静かに上映、それは全然知らなくて、うんうん、なんか誰どこでもなんか触れてもいいっていう、まあ、理解だったので、私としては、で持ってったんですよ、持ってて出そうとしたら誰も出さなくて、それで静かに見てるので、私も本当に静かにおとなしく行ってきました
声も出せず、本当に声も出せず、そうですよ。そうか、でも見れてよかったね。見れてよかったです、ね、本当に見れてよかったです。そうだったから。で、劇場の中で本当にいろんな年齢がいらっしゃって、本当にお年寄りの方もいらっしゃれば、本当に子供もいまして、本当にそれは本当に良かったです、誰でも見れる、そうだね、そういう映画かなと思いました。いや、良かったね、やっと見れてね。まあ、ちょっと、ね、あのもうちょっと声出して、初めてなんか編み物を持っているんですけど振ったことはないので。それはなおさらあれだな。振ったことはないので、ぜひ声出し上映行ってください。もう一回行った方がいいんじゃないかな、これは。そうですね、延長もしましたし、うん、そうね。どうも。これ映画の何かで書いてありますか、そういう OK っていうところとか。映画館の、そう、映画館のところ、なんていうのかな、上映のね、案内のところっていうのかな、そこにね、ちっちゃくなってる。あー、そっか。そう、同じ日にちでも、ゲットゥーカムの、あのページが2つか3つあるんですよね。そう1つではないの。そうなんです。それちょっと紛らわしいよね。ね、よく見ないと、ね、そう、時間で選んじゃうと、そっちの方はね、あの応援しちゃダメなやつだったとかあるからね。やっと時間が得て見に行ったんですけど、本当に静かに見てきました。撮影中のとこから探すと全部出てくると思うので。あ、そうか、ね、全部確認してからの方が、皆さんも確認してください。でもいろんなパターンで見れるの。そうですね、それもいいかもしれません。そうそう、あの静かに見るのもじっくり見れてね。そうです、じっくり見れてよかったですよ。そうなのね。そうだからね、あのそれぞれ楽しみ方があるから、どうやって見てもかっこいい。仁さんキラキラだったでしょう。そうで、おっしゃってた通り、なんかでっかいスクリーンで見て見れてよかったですね。すごいでしょ、本当に。テレビで見るのとまた違います。また違います、全然違いますね。テンション上がるんだよ、あれ。でも、プサンコンの時に、本当ライブ配信がざわついて、ザってなって、よく見えてなかったのに、そんな風になってたんだと、改めて分かりましたよね。こんな綺麗な顔してたんだって。でも、このミキさんがおっしゃってるように、切り込み隊長みたいだった。本当に、本当にホビーがものすごい牽引してたなって。頑張ってましたね。かっこいいな、ね、かっこいい。本当かっこいいんだよ。そう、見てない人見てください。何回でも見れる。アミじゃない人も見てほしいな。そうだね、なんかね、一緒に見るとね。そうです、アミじゃない方も見て、本当に楽しめる。アミじゃない人とちょっと言ったんですけど、かっこいいって言ってた。ね、切り込み隊長が現れる曲をおかけしましょうか。BTS でマイクドロップ。引き続きサタデーボラヘフィーバーのコーナーです。気持ちが上がるときめく推し情報を紹介します。はい、3月9日ね、ユンギさんの戦色ということで、札幌の方でも動画が流れたり、ライトアップ、テレビ塔のライトアップがあったりとか、結構華やかにね、お祝いされてましたね。そうですね。で、3月9日、さっきちょっとなんか、アミコさんが気づいた。今気づいた。今気づきました。気づいちゃった。そうなの。ここにあるちょっとカレンダーを何気に見てたらね、今気づいちゃった。何でしたっけ。これ何、西区のカレンダーなんでしょうかね。多分そうですね。西区のキャラクターの三角山部の、山部くんが3月9日誕生日だそうです。おめでとうございます。近へよ。なんとユンギさんと同じ誕生日だったとは。山部、びっくりです。山部を見る目がちょっと変わっちゃう。山部のセール飾りもした方がいいかな。いや、そうだ、いいね。来年からはこの西区の祭りとして、そうだね、お祝いしましょう。そうね、そうしよう。三角山放送局協賛で。そんなユンギさんもですね、日本公演もね、日程が決まりまして、6月の2、3、4、神奈川県のピアーリーナでライブをするということで、またこれチケットが大変なんじゃないかな。ね、キャパが1万2000くらいでちょっと少なめなので、まあちょっとね、どうなるんでしょう皆さん。それにしてもワールドツアーの日程もすごくて、ユンギさん体力あるなと思いましたね。
結構爪爪よ ね、 なんかね心配もうね、うん、ナムさんも心配してた、うんうんうん、すごい、 いややる気なんじゃないですか、燃える男なんだな、やっぱりやっぱねかっこいい、あんなちょっとね一見ちょっと弱そうに見えて、そうよ、すげえタフなんだと思う、ね、運動しまくってんだねきっとね、うん、ソロコンっていうと休める時間ありますかね、ないんじゃないかな、ないですよ、ね、映像を流したりとかっていう時間はあると思いますけど、そうそう、あの、ね、衣装変えるとかね、その合間はあるけど基本的には、うん、でずっぱりよね、でもこれだけやったら、まあ、ダンスもするだろうし、少しはそうです、ね、喉の調子ですやっぱり、そうです、ね、喉が大丈夫なのと思って、まあケアして頑張るんでしょうね、どうしよう、なんかメディックとして参加したい気分みんなでユイキメディミーで看護師さんの格好してたらいいじゃないですかなんかあったら助けますよってねえ、まあ、ねえ、あの爪爪の日程でもう一気にね駆け抜ける感じかな、素晴らしい、ぜひ成功させてもらいたい、ねえ、そうね、そしてぜひオンライン配信をお願いします、うん、そうそう、誰でも見れるようにお願いしたいねえ、特に海外の公演なんかはね、見てみたいよね、日本の公演はもちろんなんだけれども、どんな感じかなとか、ね、あと海外の人たちの反応をちょっと見てみたい気もするかな、ちょっと楽しみですよね、でまあ、ジミンちゃんもね、アルバムを出すとかで活動結構盛んにしてまして、なんかいろいろ可愛いあの映像やらなんか写真やらがちょこちょこ上がってて、かっこいい、でもギャップがすごいやっぱり、ね、ちょっと夜な夜な寝れなくなってるあのジミンペンちゃんたちが急に露出がバーって、ね、すごくなって、ね、すごいですね、なんか日本のね、あのアエラという雑誌にも、なんかあの稲川美香さんと写真がね出る、もう花っていうイメージですね、稲川美香さんだと似合いそう、でもちゃんすごい似合いそうな気がする、どんな感じに出てくるか本当に楽しみ、いやすごいよね、なんかねいろいろね、どんな感じなんだろう、ジミンちゃんのも、うん、4トン当たったら大変ねどうするんですかねあれね、私申し込めなかったの怖くて、あ、それ あれよね、あの韓国アミたちもみんな言ってるんだよね、そうです、みんな言ってるやつ、怖くて怖い、応募できなかったそうで、ね、なんかね、あのジミンちゃんに私の顔を見せるのが、ジミンちゃんが私の顔を見なきゃいけなくていいと思うと申し訳ないとかっていうらしくって、みんな可愛いよね、アンさんにとっては初めての4トンですよね、そうね、そうそうね、あの弟くんたちはね、あの、やってますけど、そうですね、初めてよね、でもなんかジミンちゃんらしいよね、あの面と向かって、ね、あの接したいというかな、なんか、まあサイン会とかね、あのなくなってる今はちょっと、ね、なかなかね、あの身近にファンを感じる機会がないから、こう夏の肌のぬくもりを感じたい系のジミンちゃんでもなんかジミンちゃんらしい感じかなと思って、みんな最近ね活動がメンバーの個性出てますよね、あのユンギさんのワールドツアーもそうだけど、そうですね、ライブにこだわるありますね、ライブにこだわる人とか、あの小さい箱にこだわるナムさんとか、ね、なんかみんなそれぞれね、あのやりたいことをできてるのかなって気もしますね、テテのあれはインドネシアでしたっけ、あれもちょっとね、あれ出た時ちょっと私もちょっと退職して退職金をちょっとあの投資に振り込もうかなって思ったんだけど何と思いましたよね、なんかねすごそうよね、でもなんかあれもね、なんかこう会えるみたいなイベントがあるらしいという、なんかちょっと詳細がねまだわかんないですけど、どうなのかな、甘味があるんじゃない、どうなのかな、ね、どんな感じでやるの、住めばいけるの、移住移住でも本当すごいですね、スポンサーがすごい、そうです、桁違いですね、そうだね、なんかねますますソロになってこう活躍の幅が広がったような感じかな、なんかねすごい楽しみですね、みんなね楽しみですね、本当にさ、それではそろそろ曲をおかけしますね、今日はねアガスト D の曲をかけます、アガスト D でピープル、アミでラジモララサタでお送りしていますカルチャーコリアのコーナーです、さあこちらで今日はあの3月の放送日ですね、18日、はい、今日放送なんですが、今日なんとテジンさんの本が、そ
ですね、発売になるということで、発売ですね、おめでとうございます、ありがとうございます。タイトルが、タイトルは、うん、韓国語でペラペラ北海道です、うんうん、このタイトルですぐ分かるとは思うんですが、うん、北海道の、うん、まあ、情報とか観光地とかグルメとか、うん、韓国語で説明できる本になります、うん、皆様よろしくお願いしますヘジンさんとご一緒に、うん、そうですね、うん、作られた方で、私と2人で書きましたが、うん、札幌国際大学の国際科の職員、うん、小川さよさんと一緒に作りました、うんうん、それで本の紹介はですね、小川さんの声でお送りしたいと思っております、うんうん、はい、はい、リスナーの皆様はじめまして、札幌国際大学の国際科職員、小川さよと申します。3月18日土曜日より全道の書店およびオンラインショップにて、ヘジン先生と私の共同著書、韓国語でペラペラ北海道が発売されます。この本は北海道のことを韓国語で紹介できるようになることを目的として作られました。北海道各地の観光地を紹介するフレーズや、レストラン、空港、病院で使うフレーズ、その他にも韓国の豆知識など、全144ページの豊富なコンテンツとなっています。北海道に住む方や韓国に少しでも興味のある方は、一冊持っていて損はありません。長年北海道に住んでいて、韓国語教育のスペシャリストでもあるヘジン先生と、ドサンコであり長年の韓国語学習者の私が思う、こんな本あったらいいなをぎっしりと詰め込みました。可愛いイラストや写真もふんだんに使われており、読者の皆様が飽きずに楽しく学べる工夫が盛りだくさんです。ぜひお手に取っていただければ嬉しいです。よろしくお願いいたします。はい、皆様よろしくお願いします今北海道に結構韓国人の観光客、うん、まあ、いらっしゃってますよね、またどんどん増えますよ、そうですね、まあ、地下鉄とか JR にも結構会えると思うんですが、うん、その時、ね、一言でも、まあ、韓国語で声かけたらと思ってます、うん、それで、まあ、観光業界で実際仕事をしている方にもおすすめで、逆にですね、北海道にお住まいの韓国人にも、うん、韓国の方にもおすすめです、うん、なぜかというと、うん、日本語と韓国語両方載っているので、うん、逆に日本語の勉強にもなれるかなと思ってます、うん、それでですね、まあ、ジミンちゃんのヨントンの話したんですけど、うん、じゃあジミンちゃんに一言北海道を紹介してみませんか皆さん本当で、フレーズには、まあ、ルビっていう読み方が全部ついているので、はいはい、そのまま読み上げて、やってもらいたいですね。そうですね、それでヨントンにもなんか活用できると思ってますので、それで、まあ、北海道の魅力を、うん、まあ、伝えられると思ってますので、うん、皆さんもぜひ、まあ、本屋さんに足を運んでみてください、うん、よろしくお願いします。もちろんオンラインショップでも販売しております。Amazon、うん、で買えるかな、Amazon、うん、でもすぐ検索したらすぐ出ちゃいますので、ね、お願いします。いろいろふんだんな情報が盛り込まれてますよね、うんうん、はいはいはい、季節のことだったり、そうです、あとは、まあ、本当にね、あの踊り公演の紹介とか、うん、そうですよ、うん、そういうのもあるし、うん、K-POP のね、推し活とか、うん、言葉もちょっとしてますよねねえ、でもこれ本、うん、まあ、最初に作ろうと思ったきっかけは、そうですね、うん、最初作ろうと思ったのはやっぱり授業で使うために、うん、観光韓国語っていう授業が新しくできて、うん、その担当になって、まあ、そのテキストで使える本を探してみたんですけど、うん、あんまりないです、意外に、うん、意外になくて、一冊あるんですけど、うん、まあ、本当に、まあ、現役の人、現役、今現場で本当に仕事している人向けなので、ものすごく難しいですね。それで、まあ、小級中級ぐらいの方向けの本がなかったので、まあ、それで、まあ、作ろうかなとは思ったんですよ。でその中でちょっと調べた中で、本が、今これ北海道新聞社出版なんですけど、この初心者の
本の中でペラペラシリーズがあったんですよ、はいはいはい、英語でペラペラ北海道と中国語でペラペラ北海道があって、うんうんうん、実は待ってたんです私、いつか韓国語をなんか作ってくれるんじゃないかなと勝手に待ってたんですけど、なかなか出なくて、ね、でも着眼点が良かったね。それで送ったんですね、私の方からこの韓国語出版の予定はありませんかって、はい、それで送って、でまだ、まあ、予定はありませんよっていう返信が来て、うん、それで企画書を送ったんですね、うんうん、作らねばと自分で私が作りますと。素晴らしい。で私一人ではやっぱり、まあ、北海道の内容、まあ、10年間住んでいるんですけど、やっぱり外国人なので、うん、情報としては知らないところもあるので、うん、まあ、土産子の小川さんに誘って一緒に作ってみませんかって、うん、それで、うん、同人さんで記事にな、 なりません？同人さん、北海道新聞の記事にはならない、うん、あ、まだそういうまだないんですけど、もしだったらそうですよ、ね、韓国にも、うん、お伝えして、そうですね、韓国の方にもね、うん、北海道20年も住ん で、 うんで、こうやって本を作ってくれてる人がいるっていうのを紹介できればと思いますね、うん、本当にだってすごいことよ。初めてでしょ。あ、初めてだと思いますよ、ね、韓国、単純に考えて私たちがね、うん、韓国に住んでね、うん、韓国語の本を出せるかって言ったら、うん、出せません。うん、すごい。しかも北海道の宣伝をしてくださるっていうのが、うん、そうですね、うん、とっても嬉しい、うん、で語学関連の本としても本当になんか新しいタイプの本なので、うんうんうん、本当に楽しめる、うん、まあ、楽しんで読みながら、うん、いつの間にか韓国語を喋る、まあ、あのBTS のさ、あの事務所に送ったら、そうですね、見てもらいたいよね。北海道ってこんなところなんですよ、来ませんか、来ませんか。みんな韓国語で喋れますよ。それはちょっと違うけど。いやでもその本を片手に持ってれば、そうですよ、いろいろ紹介できます。そうですよ、渡韓するときにはそれを持っていくようにしよう。北海道全土を紹介できますので、うん、いや韓国の人にも知ってもらいたい。そうですよ、私も韓国にもこういう本あったらいいなと思いました。本一冊作るってすごく大変なことだと思う。まあ、作ったことないけど、1年半間くらいかかりましたよね。結構ちょっと長かったんですけど、やっと出ましたので、進む2段。ありがとうございます。で音源もですね、 CD 付けじゃないんですけれども、うん、YouTube ですぐ聞けるようになっているので、うん、これ音源聞きながらですね、うん、フレーズは全部音源として、うん、まあ、公開しているので、うん、あ、その韓国語の部分は私がナレーションしましたが、私の声を聞きながら、うん、韓国語の勉強もしてください。いいですね、それね、そうですね、うん、ぜひぜひね、はい、皆さん韓国語勉強中の方も、これからやろうと思う方もちょっとね、うん、手に取っていただけるとありがたいですね、はい、はい、それでですね、盛り上がる曲お送りしたいと思うんですけど、はい、じゃあこのランのよ、 BTS でランを聞きながら韓国語の勉強どうですか。BTS でラン。お別れのお時間です、はい、この界隈もこの間雨が降ってさーっともう雪もなくなりましたよね、うんうん、そうですね、本当に路面も歩きやすくなって春です、ね、新学とか就職、人事異動、引っ越しなど新しい生活始める人が多い季節です、うん、皆さんの中にもそういう人いると思うんですけれども、うん、まあ、万端に元気をもらいながら過ごしていきましょう、うんうん、しましょう、はい、うん、このお時間は長平人とアミコとバンビーと小野歌子でお送りしました。次回は4月18日にお会いしましょう。最後におかけする曲は BTS でレッツゴーです。アミヨロブンすごいそうおねるどー。